旅行の達人。旅行の達人が運営する LINE アットに登録するとお得に賢くリッチに旅行するための無料情報を配信しています。毎年家族と一緒にハワイ旅行も夢じゃない。登録は無料。今すぐ概要欄から詳細をご覧ください。こんにちは、旅行の達人の天月のこです。今回は山口を思いっきり楽しむ人気観光スポット7選をご紹介します。本州最西端に位置する山口県、かつて大陸の玄関口だった山口には歴史の舞台といえる人気観光スポットが数多くあります。大自然あふれる絶景スポットも充実していますし、下関の代名詞となるフグが堪能できるスポットも。今回は山口で人気の観光スポットをご案内します。この動画で紹介されていないおすすめがありましたら、ぜひコメント欄でシェアしてくださいね。まずは秋吉台をご紹介します。秋吉台は国の特別天然記念物にも指定されているカルスト台地が有名な観光スポットです。またその地下には日本最大の鍾乳洞で有名な秋吉洞などを見ることもできます。近年ではエコツアーなどで人気の地域でもありますね。秋吉台の楽しみ方は、四季の移り変わりを自分の足で歩いてみて、風、空、岩、生き物などを様々に感じてみること。夏の緑の大地はもちろんですが、秋の夕日でキラキラ輝くススキに覆われた大地も絶景です。南蛮キセルやリンドウなど四季折々の花も彩りを添えています。見渡す限りの草原に白い石灰岩が顔を出す様子は、まるで羊の群れのようです。日本三大カルストにも数えられ、1年を通じて観光客でにぎわっています。カルスト台地というのは、水に溶けやすい石灰岩などが雨水や地下水によって浸食されてできた台地で、秋吉台の地下には巨大な鍾乳洞がたくさん散在しています。続いてご紹介するのは萩城下町です。萩城下町は城跡、旧上流武家地、旧町人地の3地区からなるエリアです。日本が産業化を目指した幕末で、当時地域社会における政治、行政、経済を示す資産となります。この地において萩藩の産業化や西洋技術の導入が行われました。当時の城下町に高度な匠の技があったからこそ、日本の産業化が急速に進んだのです。旧萩城の外堀から外側に広がる城下町、町筋は碁盤の目状に区画され、商家、中級の武家屋敷、医者の家などが点在していました。現在でも当時のままの町筋が残っています。白壁、ナマコ壁、黒板塀の美しい町並みが続き、維新の志士が闊歩した雰囲気に浸れます。毛利輝元が築いた萩城を中心にして260年間にもわたり36万石の城下町として栄えた萩市。美しい町並みには今なお城下町の風情が残り、国史跡および世界遺産にも登録されています。萩焼きを扱う店や古民家を改装したカフェなど、散策途中に立ち寄りたいスポットも満載です。続いては昭和村塾をご紹介します。昭和村塾は幕末期に吉田松陰が主催した私塾、私設の教育機関のことですね。松陰神社の境内にあり、もともとは松陰の実家にあった物置だった建物です。室内は和室2間に土間がついただけという簡素なもの。講義室だった8畳の部屋には松陰の石膏像と肖像画、そして机が置いてあります。塾生名簿は現存していませんが、高杉晋作や伊藤博文など著名な門下生ばかりで、総計約90名余りが松陰の教えを受けました。明治日本の商業革命遺産として世界遺産にも登録されています。現在昭和村塾は外観のみではありますが、自由に見学が可能です。幕末当時に建設された建物が現存しており、当時と同じ位置にあります。室内には松陰の人物像の他に塾生の写真が展示されています。当時に思いを馳せながら幕末ゆかりのスポットを楽しんでください。続いてのご紹介は錦帯橋です。錦帯橋は山口県岩国市の錦川に架かる重厚な木造の橋です。国内屈指の木造橋で五連のアーチ橋となっています。1673年に岩国藩主の吉川博義によって建造されました。最大の見どころは、四季や時間帯で様々な表情を見せてくれることです。延宝元年1673年、清流錦川に木造五連のアーチ橋が完成します。
反橋の構造は精巧かつ独創的で、現代の橋梁工学から見ても非の打ち所がないと言われるほど、日本三名橋の一つにも数えられる有名な橋です。繊細な組木の技法によって建設された独創的なアーチ構造は、屋形船に揺られながら水面から見上げるのも醍醐味の一つでしょう。錦帯橋は四季の変化に伴い、さまざまな表情の変化が楽しめるスポット。夏は橋をバックに開催される花火大会を楽しめたり、秋には紅葉に包まれます。春の桜の季節にはライトアップもされ、夜桜とともに浮かび上がる美しい橋が、ぜひ季節ごとに表情が変化する姿を体験してください。続いてご紹介するのは唐戸市場です。唐戸市場は有名なフグの市場ですが、タイやハマチの市場としても知られる関門の台所です。ここでは一般向けの小売りも行っていますので、一般の皆さんが新鮮な魚介類や農産物を直接購入でき、観光客にも人気の市場です。毎週金曜から日曜と祝日には屋台イベントも開催され、今や市場の名物に。唐戸市場は鮮魚販売の専門店、地元の漁師さんのお店、加工品店など様々なお店が立ち並んでいる下関の卸売市場です。一般客でも普通に買い物ができる全国でも珍しいスタイルの市場は、大正13年1924年にできた唐戸魚市場がルーツとなります。毎週末と祝日に登場する屋台では、市場の1階が海鮮屋台街に大変身します。その名も生き生きバカン街を開催。新鮮な食材を使った握り寿司や海鮮丼に味噌汁などのほか、フグ刺しなどがその場でお気軽に味わうことができます。早朝なら実際の競りの様子も見学できますよ。続いては恵比寿ヶ花造船場跡をご紹介します。恵比寿ヶ花造船場跡は、明治日本の産業革命遺産に登録された23の構成資産のうちの一つで、山口県萩市にあった長州藩が建造した造船場跡です。世界遺産に登録されている構成資産の一つでもあります。萩藩が安政3年1856年に設けた造船所の遺跡。幕末には平進丸や甲進丸という2隻の西洋式帆船が建造されています。平進丸はロシアの技術によるもの、甲進丸はオランダの技術によるものと、2つの異なる技術が1つの造船所で行われた例は他では見られません。また幕末にあった帆船の造船所で唯一遺構が確認できる場所として評価されています。嘉永6年1853年に幕府は大船建造を奨励。それにより萩藩も洋式軍艦の造船に着手します。そこで小畑浦の恵比寿ヶ花に軍艦製造所を決め、萩藩最初の平進丸が、続いて2隻目の甲進丸が進水したのです。現在も当時の規模の大きな防波堤が残っています。続いてご紹介するのは瑠璃光寺五重の塔です。瑠璃光寺五重の塔は日本三名塔の一つに数えられる国宝です。室町時代、長門周防の国の守護だった大内弘世が山口に京の都を模した町づくりを進めます。そこで花開いた大内文化の最高傑作と言われている五重の塔。四季折々に様々な姿が見られる五重の塔は、自然と歴史を肌で感じる鉱山公園にあります。花々や紅葉との共演はもちろんですが、夜のライトアップも見逃せません。桜や梅の名所として知られる公園なんですよ。五重の塔をはじめとした数多くの史跡が点在しています。また幕末に薩長の藩士らが密談を重ねた陳留亭や、美しい茶室の廬山堂など維新ゆかりの地としても有名です。うぐいす張りの石畳では、手を叩いたり足踏みをするとうぐいすの鳴き声のような美しい音が返ってきますよ。歴史の流れが感じられる公園です。今回は山口の人気観光スポットをご紹介いたしました。いかがだったでしょうか。2015年、萩の産業遺産群が世界遺産に登録されたことがきっかけで再ブレイクをした山口県。幕末や明治維新を支えた志士たちの史跡、名所が数多く残り、一度は目にしたい絶景スポットも充実しています。見どころ満載の山口を訪れて人気観光スポットを満喫してください。旅行の達人が運営する LINE アットに登録すると、お得に賢くリッチに旅行するための無料情報を配信しています。毎年家族と一緒にハワイ旅行も夢じゃない。登録は無料。今すぐ概要欄から詳細をご覧ください。最後までご視聴いただきありがとうございます。
よかったらいいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。